忍笛せせらぎが演奏を始めます。まず本日の演奏者を紹介します。一番向こう側です。浜野さんです。戸高さん、土方さん、松井さん、松井真理子さんです。よろしくお願いします。それでは初めに1曲目、滝廉太郎の曲「花」を7本調子の上でお送りいたします。お聴きください。それでは2曲目「もののけ姫」を5本調子でお送りいたします。
調子で、はい、やります。よろしくお願いします。それでは最後に八本調子で「花は咲く」をお送りいたします。ゆっくりね。